はい、こんにちは、まえちゃんねる前原です。はい、劇中心祭がやってきましたので、はい、今日も弾いていきたいと思います。はい、オーブ頑張ってまた貯めて51個になりました。はい、早速弾いていきましょう。はい、まずは僕のアカウントからですね。その後エイジン君弾きます。はい、金卵確定の10連ガチャ、これでいきたいと思います。はい、ウリエル狙います。はい、当然ウリエル狙います。ウリエル欲しい、本当に欲しい。重心化してるからね、これね。いや、違う、そういうわけじゃないよ。重心化してるわけじゃないんだよ。はい、じゃあ行きましょう。行きます、お願いします。お願いします。はい、お願いします。ストライクショット7かかったやっぱり全部金の卵。お願いお、止まった。何これ、フェニックスみたいなんだね。ダメだね。来た、来るか、来るか、来い、来るか。おお、やった。お、来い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 。これは何だろう。ちょっと待って、こっちはハーレーだよね。やったー、これはちょっと重心化までいけるやつ。うん、あ、これ出ちゃった。ちょ、モンタマで狙ってたんだけど、本当言うと、うん、じゃあこの子は服部半蔵。やった、これも超いい。よかった、やったー。じゃあごめん、ついでにさ、モンタマもやらして。そうだね、うん、モンタマもやっちゃうわ。じゃあ僕もモンタマやっちゃうから。うん、レベル3。これね、本当はですね、これでハーレー X 狙うはずだったんだけど、出ちゃった。あ、まあでもまあレベル3だから行きます。これも一回、これも5確定だからね、星5確定。ちょっと初めて見た。あ、そんなことないでしょ。え、誰これ。イブ、桜木イブだって。これ進化するの。あ、神化しますね。あー、見たことあるな。貫通だね、火の貫通か。なるほど、わかりました。でもパパ結構良かったんじゃないかな。神引きだったと思う。そうだね、うん、よし、じゃあ次はエイシンくんのアカウント行きましょう。はい、はい、ということでエイシンくんのアカウントやってまいりました。じゃあお願いします、はい、エイシンくんもね。はい、エイシンくんは5、エイシンくんもオーブ51ですね。はい、じゃあ10連いけ、頼む。ウリエル、エイシンくんがウリエル出るだけで素晴らしいことだ。ストライクショット、ウリエル来い。言わなかった。どうだどうだ、ストライクショット言わなかった。ストライクショットって言った。じゃあこの中で言わなかった。言ったよ、ストライクショットって言った。うん、それ言った。あ、違う、エイちゃんじゃなくてだよ。まあいいや僕は今音声ないからね。はい、ピノキオ。ピノキオはいいよね。ほとんど初めてだからね。また。これなんか良さそうだよ。うん、お、押してくれる？あ、ダメだね。相変わらずね。はい、相変わらず。持ってるモンスター少ないから。はい。来い。で、4連発ですか。え？これもダメやね。うん、よく出るやつだね。なんか期待しちゃうんだけどな。違うな、なかなか来ない。これなんだろうね。よく止まんな、よく止まんな。お、これなんかなんとなく強そうだな。5じゃない。お、5だ。お願いお願い。あー、これはなんか猫だね。こいつはバッハか。神化まで行くんだね。あー、なるほどね。あんまりでも使ってる人いないよね、バッハとかね。で、ちなみにさ、ピノ、このさっき気になってたやつ、これはフレイ。あ、そんなでもないね。進化しかしない。星4だったからね。よし、じゃあモンタモも行きましょう。はい、モンタモはエイジン君はレベル2だったよね。うん、レベル2、こちら。はい、で、行きます。うん、もうこれでも星5確定だからね。
いいのが出る。ストライクショット。ほい。カチャ。すごい確定ってのはすごいよ。うん、やっぱりこうだよね。なんだこれ。ベルゼブブ。これいいと思うよ。あ、カミカまで行く。あ、いいんじゃない、ベルゼブブ。そうだね。光ですか。うん。ちょっとストライクショットも。アンチ重力バリアだし。うん。あなたは私の虜です。ストライクショット。おお、イケボだね。あなたは私の虜です。ストライクショット。イケボだな。はい、ということで今回の獣神祭じゃなかった、今回の劇獣神祭はこんな感じでございました、はい、結構パパが良かったんじゃないかな、うん、うん、ハーレーと服部半蔵出たんでね、はい、良かった。じゃあまた今月末に超獣神祭あると思いますので、それまでに貯められるかっていうと、はい、もうパパはきついです。なぜかっていうと、もうクエストほとんどクリアしちゃったから。ああ、うん、か結構きつい、うん、うん、まあでももしやれたらやりたいと。はい、はい、ということで今日の動画が面白かったなとか楽しかったなと思った方は、ぜひ高評価、チャンネル登録、コメントいただけると大変嬉しいですね。はい、はい、ということで今回は以上でございます。バイバーイ。